どうもプロ野球兄弟です。兄です。ケイちゃんです。今日は、はい、応援歌重なりクイズ。重なりクイズよ。わかんない応援歌を。わかりません。重ねた選手の応援歌を3つ重ねました。重ねる、何重ねる。まあ問題を見ていただければね、重ねるってこういうことだなってわかると思うんで、はいはい、でちょっと難しいかなって思ってるんで、全部現役選手です。あー、なるほどね。チームも言います。あ、そんなに難しいの。いや、わかんないからあ、とりあえずこれを見てやってもらって、はいはい、2問目3問目一応3問しか今回用意してないんだけども、今回はとりあえずチームと現役選手ですっていうことはもう伝えるんで、はい、1問目はとりあえず、はい、これでもあ、なんだよこれじゃんって分かっちゃったら、まあ、2問目3問目は一応全部現役選手なんだけど、今回は、うんうん、チームは言わないでいきます。じゃあ、はい、選手は3人、はい、ソフトバンクです、はいはい、ソフトバンクで3人ね、はい、問題はこちら3人とも答えないといけないの。3人とも答えてください。フォントの都合上ね、あの縁とかないんで。はいはいはい。ああ、なるほどね。つなぎ目全部ぶっ潰れてるっていう感じで、ヒントもへったくれもないたまになんか見える字がある、うん、ある。柔らかいリストでっていうのを見るとね。ああ、それもう飛び出してる。あれ、柔らかいリストって誰だっけ。誰だっけこれはね、多分全員作ってるだろうという感じで、とりあえず現役選手から持ってきただけだから。そうだよね、柔らかいリストはあれだな多分。一応で3人分かったら、3人分かったらマジで3人言ってもらって、あ、そういうこと。しんどくなったらもう、うん、とりあえず回答するわみたいな感じにしてもらって。あ、おなるほど。2人たる多分分かった。おお、2人分かった。2人は分かりやすいかもね。1人消えてるな多分その分かるところが消えてる、ね、え、マジで分かんない。これどうやってヒント出そうかな。いや、どうした、しようがないよね。え、進むっていう字が見えるんだよな。俺が分かってる2人からを消さなきゃいけないんだよな、頭の中から、うん、そうだね一応あの2021年まで在籍していた選手ということで。そうだよね、なかなかあー、わかった。おー、来た。多分あー、そうか、あ、そうか、進むってそういうことか。とりあえず3人行ってみますか。ソフトバンクの選手合ってるからね。俺結構自信ないわ。どうぞ。結構自信ない。長谷、今見、栗原一人違います。あれ、進めって長谷だよね多分。そうだね、そうだよね。進めは長谷。いや、俺こっちで作ったことないから。あ、なるほどね。悩んだ、すごい。で、センスでしょ。センスあれ、柔らかいリストって今見えじゃん。あ、栗原じゃないか。柔らかいリストが多分今宮。あれ、あ、そっか、我持つセンス、柔らかいリストでか。あ、ごめんあ、そっか、やばいやばい。長谷とだから、あ、ここに誰かいるんだよ、最後のここに。それ長谷の道でしょ、それ。もう一個隠れてんねだからということだよね。いや、わかんな。でもね、でも俺は答え知ってるからかもしれない。答え知ってるから見たら書いてある、答えがそこに。こいつだってわかる最後の一文がね、結構ここによく俺には見えてる。あー、わかった。一番上にもちょっと見えたな。わかった。お、じゃあ最後の、あ、じゃあ3人もう一回答えましょう。めちゃくちゃ凝視したらよかった。じゃあもう一回3人答えましょう。今宮だから長谷川中村明、正解です。中村明って書いてある。中村明って書いてあるっていう感じで、まあ、もっと凝視しないとダメだから、ね、なるほどね、はいはいはい。まあ、こんな感じで、ちょっとさすがに球団は教えた方がいいかねえ、でも同じ球団なんでしょ。全部同じ球団。じゃあいいよ言わなくて。1個分かればだから。まあ確かに1個分かれば同じ球団だと分かるかもしれない。では教えません、球団をとりあえず、全員あのあれなんでね、あの2021年までな、長谷川はそうだから2021年まで元気だった人。そうそう、元気だった人っていうことでね。じゃあ第2問目いきましょうか、はい、第2問目はこちら。ででん、はい。おお、まあ何か1人が分かると球団が見えてくるっていう、はいはい、とりあえず球団は分かった。中日だよこれ。おお、中日ですな。そいつが見えてきちゃう。そうそいつしか見えなくなっちゃうってのあるね。あれ、これ誰だっけ。消していけるとね。玉伸び浮くとはにいただき、さらなる高み
周辺のあれは。ただそれは見えてて、あと2人いるがね、その今言ってる選手はもうほぼもう分かってるみたいなんで、うん、そうか、玉はと、うん、玉はいやもうそれでもうとりあえず1人は分かった。お、応援歌がないんだよね現役だと、多分あんまり、うん、なるほどね、応援歌ついてない人ばっかりだと思うんだけど、なんかないかな、なるほど、現役でしょ、だって現役、今回あの全員で背番号一桁台から取りました。あんまり兄ちゃんが背番号詳しくないのをいいことに今言ってみた。どうだろうね。ちょっと待って。リクエストされたことがあるとね、俺は自負して。いや、あるでしょ。2人ぐらいは分かってる感じ。中日だよね。ドラゴンズだね。奇跡的に全員左打ちだ。うんうん。そんなつもりはなかったのに。多分合ってる。多分合ってる。いや、多分。いや、ちょっと、ちょっと知りたいけど。答えで言うから3人。多分。どうぞ高橋周平、高橋周平、福留大島、正解でーす。なんかね、一人ずつ見えてるんだよね。あ、そう流行ってんの、あれイーザーマイヤーがれって福留だよね。そう、イーザーマイヤー、これがね、ちょっとね、自信がある。あ、なるほどね。ちょっと歌い出しを忘れてて。あ、なるほど、なんだっけ、ギュッて隠れてしまう。イクセンとヒカルみたいなやつか。あ、そうだそうだ、ね、これイコーの奇跡か、イクセンで行くの、これこれこれ行くっていう線が、まあ分かると行く線ってなんか見えなかった。そうだね。だからこの質で、ああ大島だな、大島だなって思う。ほらそのスボみたいな、この辺もちょっと見えない。うんうんうん、この辺も全部さ、周平とあのキーリヒーラー系がギュッてなってるから、このイザーとかこの辺が、イザー舞い上がりは多分なんか福留だったような気がする。福留っぽいっていう。とりあえずいけたな。これが2問目でした。クソ疲れんだけど、このクイズ疲れるクイズです。マジ疲れんだこのクイズ。さあラスト、ラストはちょっと簡単かな、どうだろうか、いきます。ラストはこいつらだ。でで、例によってあの球団は言いません。誰を最初に見つけられるか、うん、これはもちろんね、あの2021年まで現役でいた、気持ち悪い、何これ。センスね、もうすごい見える。センスが入ってたのってさ、てか多分球団は分かった、お球団は分かった、多分だけど目がぶっ壊れる、目がぶち壊れる。夢、うん、多分2人は分かった、おお、あと1人、それは全部消した上で残った見えるヒント、こんだけね、ぶっちぎりに書いてる。うん、夢見たこの世界でしょ。夢見たこの世界でしょ、うん、見えるね、うん、もう見えるね、夢に見たこの、夢見たこの世界。ああ、そうだね。いやいやいや、てかね、夢見たこの世界でと燃えるが同じ選手だから困ってんだよ、だからそいつはもう分かってる。なるほど。それはもう知ってんだけど、見えちゃってるのが知ってる選手。そう、もう一人も分かるんだけど、え、我、光、トツ誰だ、一応ね、左打ち、右打ち、左打ち。うん。だろうね。これか。あ、お、あ、分かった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 。見えた。分かった。分かったら見えた。うん。はい。じゃあ、とりあえず、チームは広島。広島。じゃあ、選手は誰、田中康介でしょ。松山。松山。超。一人違う、あれ一人違う、あれ松山と多分田中合ってるから長野じゃないんだな、長野じゃないんだ、これ野だよね、え、違うのかな、一人違うやつが、え、松山が違う、違います、あ、マジか、あ、長野合ってんのか、長野、もうそれ野、長野だよね、これ長野、これ長野だよね、いや、そうだね、松山じゃないんだ、そうね、結構ね潰れてるかなとは思う。あー、分かった、俺は1行目が一番見やすいかな、はいはい、あ、分かった分かった、じゃあもう一度3人お答えください。田中康介、長野久義、西川、正解です。気高いっていうのがなんか、ね、見えなかない、俺これで分かった、さ、あ、ここか、さだよね、これ、そうそうそう、だから並ぶのないさ、並ぶのないさのさ、我らに、あ、我らってそれか、俺らの希望の光見せてくれ。最後のゲーム全部長野に持ってかれてるから、いや、そうね。
ということで、いっそ3問でした。まあまあまあ、まあ、だな、まあまあなんかまだヒントなしだときついかもしれない。確かに、やっぱ確かにこれ昔の演歌まで混ざるとちょっときついかな、ね、なんか本当太古のやつから今までっていうかチームも一緒じゃないと、なんか、まあ、そうね、そう今のも誰かが分かってあこのチームなんだなって分かってから他に行ける感じだったから、これをなんか全球団混ぜてガッてやると、ね、ヒントもなかなか出しようがないから、そうね、まあこんなクイズでした。なるほどね、まあ、一応3問全部正解ということで一応まあそうね、結構久しぶりに悩みましたね。いや悩んだかなりまあ、ということで、また面白いクイズがあったらあげたいなと思います、はい、他の応援歌動画もよろしくお願いします、はい、チャンネル登録・高評価もお願いいたします。それではバイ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 。